さあ始まりましたジョックロックプレス。ジョックロックの福本優勝です。北王子金也です。あ、北王子金也さん、トゥートゥルトゥートゥルトゥートゥルトゥー、あ、トゥートゥルトゥートゥルトゥートゥルトゥー、半沢直樹や、トゥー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 トゥルトゥー、え、口で言ってたってこと？北王子金也さんが。福本くん、え、はい、今回はよくやってくれた。あ、ありがとうございます。頭取としてはいお礼を言わせてもらおう。いえいえ、とんでもないです。はい、ただし、え、最後のはやりすぎだ。え、最後流しました。とにかくやりすぎだ。防御力弱こいつ、仕掛けてきて。それでは君、はい、辞令を命ずる。はい、辞令、はい。来月から君には、はい、ベトナム吉本へ出向してもらう。うわ、まあまあでもね、頑張ってる芸人さんもおるからいいか。別にピンで14年だ。うわ、まあまあね、あんまりね、最悪やとも言いづらいですけど、まあ頑張っていたらええか、ベトナム吉本でも。うん、よろしく頼む。ありがとうございます。ゆうじろうです。お願いします。フラゲありがとうございました。ありがとうございました。いやー、はい、終わりましたけども、はい、ハッシュタグフラゲ、僕たちを見てほしい、ほにゃららほにゃららっていう。ニョロニョロニョロ、僕見てね、僕見て、はい、通称僕見てが、僕見てが終わったと。終わりましたけども、先週の土曜日ですか。はい、結構前から決まってて、はい、はい、ついに開催されまして、うん、終わりましたけども、はいはいはい、どうでした？いやー、楽しいですね、やっぱりね。あ、楽しい。あの、出演者多いですから、やっぱり。うん、確かに。だから、41期、うん、42期、43期、44期が3組ずつ、はい、計12組、はい、がネタを1本ずつやりまして、で、まあコーナーと。コーナーでキーごとに対決すると。まあ、結果的に42期は、はいはい、うん、まあ、2位という。まあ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 。ことで、とりあえずは。だから項目が3つぐらいあって、はい、だから告知、うん、そのライブまでに結構、まあ、決まってから日がありまして、うん、その間に告知をどれだけしていたかっていうのを、うん、日ごとで争うというポイント。で、まあ、それの1位が、10ポイント。10ポイントね。うん。正式な言い方。はい。10ポイント。10ポイント。ジッテリンディさんの言い方で。まあまあまあ、そうか。うん。で、まあ、あれが、44期が、ぶっちぎりで1位と、はい。そうですね。で、10ポイント。まあ、やはり、若い方が SNS に強いということが改めて立証されたわけなんですけれども。まあ、遊覧飛行がね、はい、告知しまくって、うん、で、まあ、1、10ポイント。うん、で、次が、ネタは関係ないんですよね、ポイントには。ネタは関係なしで、うん、で、次がコーナー。コーナー。コーナーで、ダンシングバトル。いや、ダンシングドミノバトルな。ダンシングドミノバトル。ダンスバトルはしてないけど。一番大事なところ。で、まあ、ダンス、うん、ドミノを、まあ、チーム、4人選抜して、はいはいはい、4人でドミノ倒して、うん、ドミノ並べて20個、うん、でその倒れるまでに途中で音楽が流れて、お、音楽が流れたらダンスを踊らなければならないという、その手を止めて並べる、でそのダンスをちゃんと踊ってなかったら、うん、そのコーナー MC の、まあ、コーナー MC というか MC かのダブルアートのタグさんに、うん、ドミノを倒されてしまうという。対決。対決。で、それを、まあ、ものともせず、並べて、並べましたって倒したやつが、まあ、ポイントもらえるという。はい、で、これも、44期が、勝ちまして、うん。勝つというね。元気ないな。いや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 、冷静に聞いてるだけですよ。何何何、冷静になんかボケしろないかなって探してたら、うん、ただただ話が終わっていくというボケしろを探しきれず、まあボケしろとかね、なんか
え？なんか言ってるけど。いや、ボケ城探さな、やっぱ。ボケとして。あ、見つかってないだけ？あ、はい。探してはいるんですよ。なんか、機嫌悪いんかなと思って。いやいや、全然。うん。何にも機嫌悪い。エアコンで喉やられてまして。あ、はいはい。もうそれだけです。本当に。それだけですってこと。はい、それだけです。でまあそれでまあそれも44期が勝ちまして、はい、で最後の綱引き対決、はい、ただの綱引きです。そう、ただただ綱引きをするっていう、うん、何も別に仕掛けはないです。で41期42期が最初にまあやりまして、はい、で42期が勝ちまして、うん、なんか勝って僕たちがなんか勝って、うん、で43期と44期がやって、うん、でまあ44期が勝ちまして、うん、でこれまあじゃあリハーサルをやったんですよ、はい、実は、はい、でリハーサルでちょっと一回試してみようかってなって、ね、で42期と43期でやったんですよ、はい、じゃあもう手も足も出えへんぐらい43期にボコボコにやられて綱引き、うん、その時ちょっと僕は右太ももの肉が数ミリ離れたんですけど、うん、肉ちょい離れ、はい、俺も肩骨ちょいずれ結構負傷したんですけど、はい、でその43期が結構44期に圧倒的に負けて、うん、でもまあそのリハの時からちょっと対策というか、こう一気にこうせーのこう OS でタイミングを合わせて引いた方がやっぱ力強く引けるんじゃないかっていう作戦を考えて、掛け声作戦、そう、それで俺たちは41期に勝ったから、うん、確かに、まあ、だからさっきは43期にボコボコにやられたけど、うん、まあまあ言うてもそんな強そうなやつもおらんし、なんか一人女の子おるし、確かに、まあまあまあいい勝負できるかなと思ったら、うん、開始4秒ぐらいで負けたな。ボロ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 最強、誰が強かったの？あれ、それもなんか誰が強いみたいな話したら、うんうん、いやいや、そのなんか宛先プレーンの高まんっていうサラリーマンのやつが強いんじゃないかっていう説が出て、お前が強かったって聞いた。いや、僕なんか全然そんなことないっすよ。つって。うん、で、まあ、シャカトラの久保バトル。あ、元消防士。そうですね。で、いや、やっぱお前か。やっぱロープの使い方とか。確かに確かに。知ってて、いや、僕も全然もう力入れてなかったですよ、そんなに。みたいな。そんなわけない。で、シャカトラの2メートルぐらいあるやつ。うん、岡本ないけどね。に、やっぱまあ、お前か。みたいな、うん、やっぱ一番でかいし、まあ力もある、やっぱお前がやっぱ引っ張ってたんか、いや僕なんか全然全然みたいな。何の謙遜やねんそれ。誰が強かったの？かの子。かの子が実は遊覧飛行のムキムキやったんかな、唯一の女の子、うんってことなの。うん、まあまあまあ団結力、まあいろいろあって、まあ普通に負けて、うん、完全優勝、44期が優勝して、うん、でタグ賞、はい、タグさんが面白いと思ったコンビに与える賞、うん、がタグ賞が、うん、まあエナマキシマ、はい、僕ら42期のチームから、うん、なって、まあ一応あれってポイントつくってことになってんの、まあ、なんかとりあえずついたっぽいですね。まあ副賞というか、うん、なんかまあ他に審査基準もないしみたいな、はい、で一応42期が2位みたいな感じになって、しかもその場ではあ、じゃあ次回もみたいな感じだったけど、今回から1位しか次の公演引き継ぎなれへんみたいなって聞いてましたけどね。うん、って聞いてたやん、うん、って聞いててんけど、なんかその場でなんかフラゲは今回で最終回ですみたいな、うん、あれどういうこと、分からないです。じゃあなんで聞かされてたその1位だけ、それもようわからんよな。まあでも実際次は41期は卒業する言ってたんで、まあでもそれもその場で言ってなかったっけ。そうっすね、その場で発表されてたの俺は聞いてなかったよな、うん、じゃあ41期が優勝してたらどうなんすよ。確かに2位が優勝になるのかな。タグ賞が残るのかな。ちょっとよくわかんないですけど、うん、まあなんかファーってなって、まあ次回、うん、まあ、フラゲじゃなくて、うん、なんかまあ42、3、4、5とかの新しいライブが始まるかもしれないみたいな。そうか、まだ46は元気か。そうかそうか、入ってこないか、そうです。は
はあ、もう年長者ということで、まあ確かに一番上ぐらいになればいけないとなるかもしれないですね。なかなか大変ではありますよ。これがあれ、言い方一本紙、はい、出ましたね。その言い方一本紙ってさ、はい、別に一本取れんでもええんや。そのなんか一本取るとかじゃなくて、その一本じゃない、あ、一本で行くってだけの話。あ、そうです、一本取れないです。なんかあんまそのなんかダウナーな一本嫌やな、なんかダウナーなんか、はいみたいな。そうっすね、そのなんか下で行かれたらなんか、あ、そうか、はいみたいな感じやったら、アッパーの一本やったらまだええねんけど、なんかしっとりいかれても、ね、なるほどなるほどね、アッパーの方ね、とそれそれ、うん、変わらんよ、内容別にそれそれそれ別に変わらん、俺はそれが見たかった、はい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 、とで、まああれやな、なんと言っても、うん、その出番前、はい、着替えしてた時にエナマキシマ坂田のネクタイを俺が結んであげてたやつが、まあバズってた。バズってはない。別にバズってはないけど、まあ、いいねが118ぐらいついてたから。でも自分であげてないからね。いやいや、ウイスキーかの笹かとか、まあ、自分であげたらもうキモすぎるやん。いや、それはそうっすけどね。それはそうやんか。エナマキシマ坂田とかがあげてたけど、うん、だそいつらの元々のいいね数なんて僕らの比じゃないですから。まあでも俺はその普段のいいね数も調べましたよ、彼ら。ああ、調べてんねや。うん、まあ2、30。ああ。普通のまあなんか。ああ、じゃあ普段よりは。普段よりはまあ3、4倍はいってる。やっぱああいうの好きなんだ。そんなに尊かった？尊すぎる。福本さんが坂田くんに。ネクタイ結んでるの尊すぎる。俺が主なのあれ。そうか、あいつあんな子供みたいな顔しててるな。いや、そうですね、よく子供により見えましたけども、うん、だああいうのね、まあそれがハイライトやったか。うん、でもここでこういうことによってもう今後あれはちょっと、うん、もう意図してるようにしか見えないんで、ちょっともうバズるのはもうあれ以降で、うん、まあでもまあ別に俺がなあげたわけじゃないから、なんやったらな、別に他のやつも教えてたから。ああ、まあまあ。そう。だからウイスキーカノンの山田とか、うん、それこそ笹香とかが教えてて、その写真も撮ってたけど、やっぱあいつらの嗅覚、うん、で俺のおっさんが教えてる方が伸びるっていう嗅覚で、まあ、大バズり。いやー、だからまあ今後、まあそれはちょっと、でもまあ、だからちょっとこう、意識的に。キモすぎるやろ。それこそ最年少風天出すと、うん、山田くん。ああ、山田空くん。空くん、うん、ネクタイ結びに行ったらいいんじゃないですか。うん、この前それこそ一回劇場で初めてぐらい、うん、初めてではないか。あいつらが舞台、の時、うん、あったけど、なんかツイッター上でさ、いや最年長最年少みたいなやつが、うん、なんか俺書いてたからさ、はい、普通さ声かけるやん、はいはい、声かけへんかった。なんでやねん。なんかどんだけコミュ障だ。恥ずかしくてさ。すまんな、この前。いや普通普通言うやん。いや、すいません、こちらこそありがとうございます、はい、みたいな、うん、あるやん、うん、でそんなんか来るんかなみたいな目はしてたけど、うん、なんか逆に用意感かったな。怖ってなるから。怖いよな、なんかそれこそさ、ちょっといいね欲しいがためにそんなの書いたりするけど、いざ会ったらあんま話しかけてけえんだよみたいな。まあ SNS 弁慶と言いますか、俺が逆の立場やったらめちゃくちゃ怖いけどな。なんかうわ、ほんまのほんまに仕事でやってる人やみたいな、ゾッとするよな。熟記したやん、熟記した。なんでできないそれ。いや、なんか最初にまず「おはようございます」みたいな「おはようございます」みたいな言って、でなんか15秒ぐらい経ってから思い出してんや、うん、あそういえばなんか俺言ってたなみたいな、でなんかもう一回行くのがなんか恥ずかしくて、タイミングがね、うん、次会った時言ってほしい。言えるかな。
言えるかな。まあね、それこそな、そいつらもその時期フラゲみたいな、があったら絶対入ってくるからな。まあ俺らは次出えへんことは確定してんねんけど。え、いや出れるんちゃうんすか。いやいや、あなたたちは出れないですって言われた。あ、言われた。言われた。公演後に。うん。うわあ、入れ替えか。うん。結局か。はい。知らないな。ということでね。うん。まあもう見逃し販売はもう終わってるんですけど。あ、終わりました。多分ね。まあまあね、どうなんでしょうね。まあまた楽しいライブになると思いますので。はい、その次のライブもね。行ってみてください。はい。ありがとうございました。ありがとうございました。